はい、ですね、いつも使ってる工具箱ですね。いろいろ入ってるんですけど、赤と黒。ね、黒はね、後から書いたりして、まだ、どうだろう、ちょっとしか入ってないんですけど、これ安い工具箱です。工具入れですね。ちょっとやっぱいいものをね、買いたいなとは思ったんですけど、安めのものをね、つい買ってしまうという、貧乏症ですね。それで、ありがちなのは、これね、一番上だけがこう上に開くんですけど、ね、こうやって上に物置いちゃうんですよ、やっぱり。ついつい。向こうもそうなんですけど、こういうふうにね、上に物置いちゃうと、これをね、中に入れたものを取るのに、荷物を乗っけたものをね、下ろしてみたいな感じになってしまうんで、ちょっとどうにかしようかなとずっと考えてたんですけど、ちょっとね、時間ができたんで、ちょっと工夫してやっていこうかなという感じで今考えています。いろいろ方法はあると思うんですけど、ちょっと思いついただけのことでね、思いつきでね、やっていこうかと思います。キャスター付きなんでね、いろいろ持ち運べるんですけど、まずね、これとかね、こういうのを取ってからね、蓋を開けるという作業がまず入っちゃうんで、長年乗っけっぱなしなんですけど、やっぱりね、これもね、これであったら、やっぱりちょっとしたものに入れられるので、で、一応考えたのが、もうすでにね、始まってまして、これちょっとね、錆止め塗っただけであれなんですけど、普通の鉄板ですね。1.6 の鉄板切り出してます。それで、ここかな、ここに、こっち見えないか。ここにね、こう、かさ上げしようかと思ってます。そうすると、今ちょっとまた寸法出してないんですが、大体でしか。そうすると、ここもね、こう開けられる。全開じゃなくてもいいので、ここをもうちょっと、今のところ寸法、出してないんですが、ここに合わせて、これもね、開けられる寸法ですね、にしようかと今思ってます。で、これがね、両側にこう、ね、立ち上げる予定で、その間にはこれですね、メッシュ、ね、エキスパントメタルがね、結構在庫、前にやったものでね、材料がちょっと余ってたので、これまだちょっとあんまりまだ合わせてないんですけど、これからね、どんどん詰めていく予定なんですが、これをこうやって上にこうですね、こんな感じに溶接して、上にもね、棚を作ろうかと思ってます。やっぱりちょっとね、スペースは有効利用したいなという感じです。はい。これをね、今やってる最中で、途中でね、全然最初から動画撮ってなかったんで、今からスタートみたいな感じです。あとは、単純にこれと、これが溶接しておけば、そんなにふらつかないかなとは思うんですけど、
まあちょっとふらつき防止のがいいで、これ後ろ側に、予定としてはこんな感じですね。1本入れて、で上にメッシュやればそれだけでももう大丈夫かなという感じで、これをね、それから寸法をきちんと取って、で本体にね穴開けをする予定で、どこにでも当たらないんですけど、ここにねこの金具のリベットがついているので、ワッシャー1枚かなぐらいかませてピストンにしようかと思ってます。裏側は邪魔になるものがないので大丈夫かなと。天狗かな、天狗だったっけ、天狗だね。
と8じゃね、若干こう厚みが違いすぎるんで、このリベットのね頭の高さを考えるとこんなところかなという感じで、リベットがここなんですけど、こう押し込んだ時に、リベットがね、こんな感じ。だいたい8ミリのワッシャーだったらなんとか高さ的に大丈夫かなという感じです。ちょっと6ミリじゃね、ちょっと薄いという感じです。はい、こんな感じにね片側がつきました。こんな感じです。この高さで考えると、この上にメッシュがメッシュを溶接つける予定なので、この高さまでしか開かないんですけど、十分かなという感じです。この辺でちょっと妥協してみたいな感じですね。はい微妙に蓋が大きい。後ろの長板がねちょっと曲がってるんですね。三流品なので、触っても大丈夫。この長板の調子が相当に膨らんでる。ちょっといまいちですけどね、元気に合わせるしかないです。